どうみさんこんばんにちは、ゆうです。アイテム今回天才の入部届を使ってやっていきたいと思います。でこういう時に限って不眠症もしくはサボり癖もしくは虫歯つく時あるので、バンドリンクを持ってきてます。パワードリンクとパワードリンクをね、マックスパワードリンク持ってこようかめっちゃ迷ったんですけど、万能ドリンクにしました。イベント的こんな感じです。クラゲちゃん、雷、玉狩り、ノーミ、シノノメ、ルシファー、この6人でやっていきたいと思います。セカンド育成です。もう S 級以上目指してやっていきたいと思います。お、結構基礎値いいぞこれ。普通かな、あれでもいい方かな。ミート30あるしな、弾道にあるし、やっていきましょう。S 級ランク以上ね、以上がちょっとでオーダーデッキに組んでるので、まあセカンドだけ S8 なんですよね。なんでセカンド S 級以上にしたい本当に。まあここでいかにあの千丸を引けるかどうかっすよね。よっしゃ行こう。評価上げたいんですけどね、評価上げるか。体力調整をねうまくやっていきたい。ここで来てほしい。よしよっしゃよっしゃ、あいいぞ。ちょっと今2連勝中やな、千丸や、天才千丸、略して千、天丸か。よっしゃ、ちょっと待ってくれ、この流れ行くでしょ。危ねえ、これ怪我したからやばかったな、大怪我。いやまあこれは仕方ない。やった、天丸からの怪我っていうね。よしよしよし、これ来たぞ。阿部ひナイス。で招き猫持ってきてないので、妄想をね正直うまいことを使っていければかなと思います。アウトコース。これ行きましょう。でちょっとあれですね、取れるコツ取った方がいいですね、この状況。よし、オッケー。ギブ資源。もう遅いこう。いいよいいよ、体力あるときやったら全然いい。41勝てるかなこれ。あ、勝てましたね。ということで行こう。これは阿部ひね取ってもいいと思うんですけどね。台だとかヘッスラをさっき潰した方がいいね。よしよしよし、クラゲちゃん連れてきてよかった。やっぱり体力回復でかい。勝利。オッケーオッケー、いや全然いい。いや緊張するな。ちょっとクーラーつけます。まだ5月やけどクーラーつけます。
晴らしい、ブラボー。あとムードとドールアシストかな、取るべき。あ、チャンスメーカーも取った方がいいですね。ムードとドールアシスト、あ、ブロックも取った方がいい。そうっすね、まあ、ほんと野手育成はこのインコースアウトコースとか、あとなんだ、プルヒッター合格とかかな。これがね結構ネックなところ時がねあるので、はい、試合は引き分けですね。これ延長戦加わった方が面白いのに。あと告白かな、今脳裏に浮かんでるのは告白間に合うかどうか。評価まだ黄色なので、 OK、 いいタイミング来た。あー、アウトコースが来ましたね。よっしゃ、クラゲちゃんの評価上げよう。練習後、かわいい、レーザーだもん。あー、これねちょっと勝てるんですけど、クラゲちゃんいきます。さすがにちょっともうやばいですね。あと3周しかリミットない。練習後来ねえじゃん。結構焦ってきたぞ、また50にいけるかな。おっしゃ、いけた。ラッキーセブン。やべえ、もしかしたらクラゲちゃんの告白間に合わないかもしれない。多分間に合わない。これどうする、48いくか。タックの方がいいよな、48いった方がいいかな。うん、もしかしたら、てかもうほとんどの確率で、確率っていうかね、もうどう考えても告白間に合わない。いやー、ちょっとそれは、これは残念でしたね、告白間に合わなかったのは。どうする、60いくか。うん、決めた、阿部ヒを取ります。レーザービーム取ろう。いぶしげもラッキーボーイアウトコース、ラッキーセブン。いいコツ。まさか、まさか告白間に合わないと思ってなかった。37か、ちょっとこれいけないな。なんでもう一度いきましょう。体力受けづらいますよね、これ。 OK、45。
ケー、狙い通り。ちょっとね、皆さん気づいてますかね、クラゲちゃん練習来なくないですか。評価上げようにも上げれない。でもかといってさっきの神社でね、モテモテになりたいって言ってね、大吉あのおみくじ引いて今日とかあったらもう最悪なんで、まあ、それ恐れてね僕休むにしてるんですけど、いつも。全然来なくない。もうかといってね、まあ、農金高校とかやったらねビビちゃんの評価上がりやすいじゃないですか。うん、でもね、しらすでねクラゲちゃんついてきたところでクラゲちゃんの評価がすぐ上がるかっていうとそうでもないしね。まあなんかハタを取るイベントとかね、矢部くんとのなんかイベントでとか釣りとかでイベントで評価上がるときあるんですけど、なかなかそういうイベントが確実に来るかっていうとそうでもないので、え、マジで来なくない。まあいいか、ちょっとそれは後々来るでしょう。これどうしよう、ささやき炙りの方にしようかな。高速チャージ、行きましょう。いや盲点やったな、クラゲちゃんの告白は。負けるんかい、この高校に負けるんかい。行きましょう、セクさん。はい、左。うわー、いたずらされた。これはちょっと厳しいな。65、あ、でもクラゲちゃんいるから行きましょう。そう、それよ、練習後来なかったからね、2回ぐらい練習したけど。やっと告白が、やっと告白来ましたよ。そしたらそう、遅かったんだよ。イベントは進んでますね。よっしゃ、もう練習渋いと思ったらデート行きましょう。45は行こう。あー、ちょっとこれまだ潰せないな、さすがに。これだよね、アウトコース取った後のインコース、これが厄介。んー、まあでもアイコンタクトはかなり掴んでくれましたね。そこ、そう、これカマカリな、マジナイス。31、タックじゃないのにメンタル31稼げる。初球ナイス、勝とう。これうわ、オッケー、よっしゃ、パワーヒッター取ったんじゃないこれ。オッケー、よし、
あーどうしよう、いくかこれは。これですね、ビーチフラッグですね。もうマグロ、もうマグロ、何しょんねん。よっしゃ、デート行きましょう。1回目、3月4週目で1回目。これ何のことやったっけな。あ、コツもらえんのか。あれピッチャーの時打球反応もらえてなかったっけ。今の失敗したからか。オッケー、渋いと見た。2回目いきましょう。52、また52いこう。でチャンスコツ対左、取るかこれ。今取ってよかったかな。うん、よし、オッケー。よし、やる気大事やね、本当に。お、登り調子。あ、そうか、登り調子あれか、なるみか。行きましょう。よっしゃ、これは勝とう。ダンジョンには勝とう。ダンジョンには勝とう。オッケー、よしよし、奇跡やね。まあ5000は届かなかったけど4200ぐらいは。ジャスミン、チームプレイじゃないぜそれは。80、これはデート行きましょう。3回目ですね。体力回復のない3回目のデート。ちょっと確認します。金徳1個2個3個4個、あ、全部来ましたね。金徳イベントは OKOK。 これデート行きます。よし、あ、インコースか。そうか、そうやったね。内角もしくはインコースですね。野手の場合はインコース、インコース。おー、いった、意外性。
45、OK、45は行こう。意外性ですね。どうしようかね。筋力ポイント稼ぎたいけど、ここで消費して次から指導コマンドめっちゃ来るとかやったらデート終わらせた方がいいよね。立ち回りが難しいからね、このそういった意味での。じゃあラスト、あとクラゲちゃんの評価が多分マックスじゃないのでちょっと上げないといけない。ヒートアップ、あとちょっとだけ上げなあかんな。よし、よっしゃ、デート行きましょう。あとちょっと上げなあかんすね、クラゲちゃん。 OK、 行きましょう。あ、遅っ、めっちゃ球遅い。133か。よかった、まあホームランの点があったけど2打点はよかった。ちょっと前みたいにね、ブンブと一ノ瀬を攻略したい。まあそうするにはパワーヒッターのコツを掴んどきたいんですけどね。ああ、首藤っていう名前かな、これ。首藤、この名前の人小学校の時におったな。珍しくはないっすねこれ。クラゲないのでデート行きましょう。ちょ、何の用事？もう釣りの予約予定入れちゃった、大物が取れたって情報が入ってねって。一緒に連れてったらよ。マジか。これぐらいにしとこうかな。よし、 OK、 行きましょう。お待たせいたしました。今の断られて体力消費は痛いな。
と1打席1打席集中してるな。いや集中やね、天丸ほど集中しなあかんものはない。なんかね今日運がいいんか悪いんかわからないですね。まあ天丸引けたら正直めっちゃ運いいじゃないですか。でもねさっきガチャでねあのガールズコレクションかな、あれ引いたらねもう全部45のガマちゃんとかビビちゃんばっか引いてね、なんやそれはみたいなあったので、いや気分やわ。ノーノーノー、ちょっとメッタ打ちはもう取ります。連打も取ろうかな。本当にパワーヒッター欲しいんでね、まあ9打ちも欲しいですね。じゃあこれでいきましょう。お待たせいたしました、5番。場外へのホームラン、まあ今撮影してるのがねあのビンコチャレンジ木曜日ですね、今日木曜日か、木曜日のまあ今夕方ぐらいなんですけど、ビンコチャレンジがね新たに来ましたね。で僕5人ぐらいしか作ってないけど、初球はねもうあと今リーチなんですよね、あのドラフト1位で甲子園優勝みたいな、うん、なんでもしこれね優勝できたらね、SR ガチャ券引こうかなと思います。6人キャラクターの中なんでね、まあ、ビビちゃんだけ、ビビちゃん以外来てほしい、まあ、キノコは来てほしいかな。よっしゃ、 OK、 パワーヒップリーズ高い高い、何回も行きましょう。まあそうですね、初級は正直結構簡単ですね。ただ上級見たんですけどちらっとね、厄介なんが 2,3 個混じってますね。まあ僕果たし状とかのね攻略は再生リストの中に入ってると思うんですけど、まあ、もしね果たし状苦手っていう方ぜひね見ていただければはいかなと思います。なんかファール5回打つとかね、あれやっかやな。たまにねほんま稀になんか敬遠するピッチャーいると思うんですけど、あの9回裏とかでね、まあそういう時にまあミーと S のキャラクターとかをねミーと広げて、まあここずっと打ったらねファールになるんで、まあ粘り打ちつけてミーと広げとってミートの下打つとかで5回、いや結構難しいな。まあ最初バントにしといて2ストライクまではファールにしといてとかもあるんですけど、いろいろ難しいな。あークラゲちゃんの評価足りないな、ちょっとここ行きます。うん、これで OK。 いや今の本当はミート行きたかったんですけどね、まあしゃあないで、万能ドリンクをここで使う時が来た。はい、あとヒートアップですね。
きましょう。で、今打撃力が A なので、これチャンスですね。あの代打の神様、もう正直チームなんか上げたくないんですよ、ね、攻撃に入ります。トップバッターはミスに投げた。スプリットはボール。さあ次の投球、投げた、打ちました、痛烈、いった、入った、ええ音楽や。シラス追う展開で迎える4回です。先ほどホームランを放ったミスミ、これはいい当たりだ、入れば同点だ、入った入った。あ、ミスミって読むんや僕これ。あ、三角や、三角やと思ってた。シラスリードで迎える5回です。ワンアウトランナー1塁という、わあこれストレートかスプリットだと思ったんですけど、投げた、よし、さらに伸びていく、 OK。 いやちょっと接戦やめて。8回の裏、シラス攻撃に入ります。まあ、次の方向がどこかによるですね。ホクトやったらもう最高なんですけどね。ホクトか、まあ激闘大地かな。やべえ、どうしよう。そうですね、こうやってやってチームなんか開けへんようにするのが一番かな。そうですね、打撃って大事ですよね。これチャンスやな。またで、ババヒを取ります。走塁コツも取ろう。粘り打ち、行きましょう。お待たせ、生田の空よ。ツーアウトランナー一塁という場面でミスミ、第1球スライダー決まってストライク。第2球投げた、低め、ストレートは外れてボール。カウントはワンボールワンストライクです。投げた、あぶねー。今一塁ランナー一気に三塁、違うね、ホームランしたかったけど0対0で迎える4回です。バッターはミスに投げました、打球はレフトの左へ。難しい、ボールはジャニー方結構僕苦手なんですよね。ツーベースヒットを放ちました。よっしゃ、ここであと2回打てる。攻撃に入ります。この回の先頭バッターはミスにボール。第2球投げました、決まった、ストライク。第3球を投げました、打った、これは強烈、いった、あと1本。これはやばい、これはやばい、もう本当にやめて。知らず、ここはなんとハピオン、ツーアウトランナー一塁三塁という場面でミス。そんなもうマスクかぶったら怒られる心配に。もうカウントワンボールワンストライク。第3球を投げました、あーもうちょっと待って、手足やばい。追い込まれました。次が4球目、投げました、ほんまストレート投げてきてくれ。カウントはツーボールツーストライク。投げた、ちょっとスライダーか今の。よっしゃチャンス、ちょっとこれモブキャラ頼むで。137キロな、オッケー、137キロ。第2球投げた、いやー見てるで、俺見えてるぞこれは。よく見ました、カウントは2ボールノーストライクです。ちょ海岸チャレンジ。さあ4球目、よっしゃ、いやもうやばいって本当に、心臓に悪いって。キャッチャー上向いてるやん、もう大金。オッケー、まあ観戦してる人からしたらあれ面白いけどね、まあ、僕からしたらマジもうヒヤヒヤすからね。最後は、ヒートアップじゃないわ、あ、ヒートアップですね。ヒートアップ取って、いや結構取らなあかんコツあるんですけどね。3456いきましょう。
決勝戦ここで勝たないと SR ガチャ券引けへんからな。ちょっと引きたいんですよね。しらす先制のチャンスです。ワンアウトランナー一塁二塁という場面でミスに。ちょっと早かった打つ の、まあ、チャンスボールだったのに。スタンドに入りましたパーク。空振りバッター追い込まれました。カーブ苦手です。第3球は危ない球。あ、今のストレートボール超チャンスだったのに。見送ってボール。カウントは2ボール2ストライク。よし来い、もうストレート、ストレート来い。さあ6球目センターへの打球取りました。あと2塁ランナータッチアップ。よし切り替え。しらすここはなんとか追いつきたい。ワンアウトランナー1塁3塁という場面。オッケー。いやマジね、1打席でもね無駄にしたら試合負けちゃうのでね。決勝戦はここでホームアウトしたら結構でかい。ゴールライン、ナイス。この前ちょっとね守るに言ったんでね、直接あのストレートにライジングショットにもっと自信持った方がいいよって分かってくれました。そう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 、そういうこと。OK ということで優勝できました。いいやったぜ。ちょっと1打席ボン出しましたけど132。今回経験点結構入れてるんでね試合の。大丈夫だね評価90、80か。うん、大蛇の神様ありがとう。経験点は8500でしたね。ノールカップ最後やっていきましょう。盗塁取るか。よし決めました。SAA で CA ですね。で金徳めった打ち急入魂。代打の神様気迫ヘッドするべちアイコンタクトヒートアップですね。これで S 級ならへんかな。よっしゃ S 級になりましたね。はい、やったぜマジで。ちょっとね告白間に合わなかったりとかね、パワーヒットのこと石とか潰したりとか、まあこれも最後自家撮りしたりとかねしたんですけど、まあでも S 級以上目標をね達成できてよかったかなって思います。まあ合格とかもね最初の方を掴んでくれたりとか、まあチャンスコツ対左もいるんでね。これは終わった。1日で終わったなこれ。金の試合補助券なんか使えそうやな。上級モードでジンゴー。OKOK。ビンゴ 6SR ガチャ券 ×1 選べたらいいんですけどね、選択ガチャ券みたいに。よっしゃこれを最後ねラスト引いていきたいかなと思います。よしこの PL ガチャ券使ってないんですけどね。 PN か。よっしゃ引きましょう。キノコくんください。僕にキノコくんをください。本当に安定して、安定してくれ。おこれはちょっと僕嬉しいかもしれない。あの理由はですね、ちょっと僕あれですね、イベントボックス見せるのをお見せするの初めてかもしれない。もしかしたらちょっと PSR ね、ちょっとこの前やけになってね、ミキサーしまくってね、ちょっといろいろ、ちょっと減ったんですけど、先導なんですけど、
あともうミキサーしまくってね、 SR も120体ぐらいおったのが今もう80体ぐらいまで減りましたね。エッセントプラス2なんですよね、この前のあのイベントで。なんでまあ固有は35でつくんですけど、まあこれで出費用が55にできましたね。やったぜ。ちょっと食わすか。OK ということで40にねすることができた。また先導もね使ってやっていきたいかなと、はい、思います。彼女エピローグを5つ、まあこれはあれですね、ごまたデッキですね。一級にコンチンプレー×積極打法強身対応、まあアレフトとか脆いが必要かな。これパッて見た感じ、これもアレフトとか今野美咲ちゃん日野くんとかいるもんね。マインドブレーカーオア精神的支柱オア威圧感、これ暁マンボでいいんじゃない。それかチアセッちゃんとか、威圧感はさすがに取得率低いので、カイドウハイスピンジャイロ、これゴロウとかね、ビビちゃんと、あと急速系キャラクターをいっぱい連れてきたりとかね、コントロール S、 コンルイド現金、犬川とかね、クロスキャノン誰やったっけな。まあでもシラスでもらえますもんね。あと嵐丸か、アンドロメダ嵐丸クロスキャノン持ってますね。居抜きとかも得た方がいいかな。これは不屈は浜崎とかね、今野美咲ちゃん、あとまあシラスですね。これも調子出上がりはレンちゃんか、もしくはど根性なんで友沢とかも北斗も入れれますねっていう感じですね。ちょっと見たいのがね、これ何なのフェンス直撃あんな一本でいる、そんなん需要か。 145m、 あこれはいけるな。 153m、 これもいけるな。3球三振、こういうのがありがたいよね。変化球、変化量4以上本塁打、これもいける。ロックオンバット極みとかね、もし苦手な人は入れたらいいかなと思います。はいはいはい、1試合で8打点、これ運用強いな。これはね、1打席でファール5回、これ難しそう本当に。これ何 ?1,2,3U の U の俺の U か、まあそれはいいか。ポジション適正、アイコンタクト、情熱エール、どっちか。あ、だから篠の目もしくは振り袖みやびちゃんを持ってきて、まあポジションつけたらいいだけなんだ。これも楽勝っすね。チームプレイ丸、バンド職人、トレアシスト、超ラッキーボーイ、オア勝利の星、オネとかね。オネ持ってきて勝利の星だけ掴んで、チームプレイ丸とか、チームプレイ丸誰やったっけな、ちょっと忘れてまだ。まあでもここに遊び方説明載ってるんでね、詳しくはそちらをね、ご参照いただければかなと思います。ということで、長い動画でしたけどね、ご視聴本当ありがとうございました。もしこの動画ね楽しんでいただけたら、ぜひチャンネル登録高評価を押してってください。 SQ おめでとうって方はね、ぜひ高評価を押してってください。じゃあまた次回の動画でお会いいたしましょう。ゆうでした。じゃあ See you。